晴れ渡る空の下行われる阪神レース場芝1600チャンピオンズミーティング。9人の馬娘たちが挑みます。このレース最も人気を集めているのはここまで無敗三冠馬娘3番ドゥラメンテ。1番人気です。実力は負けていません。2番人気ここまで無敗三冠馬娘キングヘイロー。注目の2大スプリント覇者第一ルビー4枠4番での出走。火花散らすデッドヒートに期待しましょう。ゲートイン完了。出走の準備が整いました。スタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。期待通りの結果を出せるか。1番人気3番ドゥラメンテ。向こう上面中間に入っていく。サイレンス鈴鹿快調に飛ばして抜きます。さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿。このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手は北三ブラック。4馬身離れてカレンちゃん。1馬身離れて桜爆心王。5番手桜千代郎。後ろキングヘイロー。1馬身離れて6番ドゥラメンテ。1馬身差第一ルビー。外を回って3番ドゥラメンテ。意気揚々と先頭を行きます。深く熱く鮮烈に全てを青き炎で彩りましょう。やっと見えた。スピードの向こう側、静かでどこまでも綺麗な私が見たかったもの。かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが、まもなく第4コーナーカーブ。ここからスパート。一気にレースが動きます。この直線で勝負が決まるぞ。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。さあ外から先頭を伺うのは北三ブラック。サイレンス鈴鹿速い速いもはや独走状態。最終コーナーを曲がって先陣を切ったのはサイレンス鈴鹿。余裕な走りだ。2番手との差は縮まらず、これは勝負度200を通過。強すぎる。先頭は依然サイレンス鈴鹿。リードを開いていくサイレンス鈴鹿。2番手争いはカレンちゃん。6番ドゥラメンテ。サイレンス鈴鹿強い走りだ。このレースの主役は間違いなくこの子でした。勝ったのはサイレンス鈴鹿。ライバルに打ち勝ち見事大きな一勝を手にしました。2着にはカレンちゃん。3着に入ったのは6番ドゥラメンテ。これが私だけの景色。